主が触れてくださり、御体と御血潮の祝福と恵みをどうぞお一人お一人のうちに主が豊かに表してくださるようにお願いいたします。イエス様、これからの聖餐式を導いてくださることを感謝します。イエス様の名前によって祈ります。アメン。それでは、共にですね、引き続きお祈りの時を持ちたいと思います。罪があればですね、それを主の前に心の中で悔い改める時を共に持ちたいと思います。イエス様の名前によって祈ります。アメン。イエスはパンを取り祝福して後、これを裂き彼らに与えて言われた。取りなさい、これは私の体です。それではイエス様の体を共にいただきたいと思います。イエスは彼らに言われた。これは私の契約の血です。多くの人のために流されるものです。それではイエス様の血をともにいただきたいと思います。
お祈りします。愛聖様、この聖餐の素晴らしい恵みを感謝します。感謝してイエス様の名前によって祈ります。アメン。聖餐の恵みに預かりました後は感謝の献金の時を持ち出します。神の国と神の義を賛美しつつお願いいたします。神の国と神の義をまず求めなさい。そうすれば皆与えられる、あれる、あれるや。それでは献金感謝のお祈りを司会者の方でさせていただきます。恵み深いイエス様、献金の時を感謝します。主が私たちに与えてくださった一部を今御前にお捧げいたしました。この献金を主が清めてくださり、御国のためにどうかお役立てください。また捧げられたお一人お一人を主が覚えてくださり、私たちの日々の生活を豊かに守り支え、信仰生活をさらに祝福してください。感謝します。感謝してイエス様のお名前によってお祈りいたします。アメン。それでは本日のメッセージのための聖書箇所をお読みしたいと思います。本日の聖書箇所はイザヤ書55章11節、イザヤ書55章11節になります。3版の聖書をお持ちの方は1218ページ、2版の聖書をお持ちの方は1117ページになります。それではお読みをしていきます。そのように私の口から出る私の言葉も虚しく私のところには返ってこない。必ず私の望むことを成し遂げ、私の言い送ったことを成功させる。この箇所からこの後特別賛美、そして賛美に引き続きペトロ・クボタ牧師からメッセージを取り継いでいただきます。よろしくお願いいたします。